ペンテンクルーの大河です。というわけで、今回もですね、やっちゃいました。ナイキさんのダンクでございます。もうこのチャンネル、ナイキさんのダンク何足買うねんっていう問題あるんですが、今回もダンクでございます。本当はね、ニューバランスで一足何か欲しいなと、新しいの欲しいなと思ってるんですが、ちょっと僕がめぼしいものがちょっと見つけれてないんで、ニューバランスさんはまた次回かなとは思っております。というわけで、ダンクです。お許しください。購入したのがね、今回 UCLV になるのかな。通称ネバダカラーですね。厳密に言うとネバダ大学ラスベガス校カラーとなっております。こちらですね、めちゃくちゃいいっすね。はい。1月5日にですね、スニーカーズとナイキ .com の方で珍しいですね、2パターンから発売ということで、ナイキさんが先行発売だったんですが、僕はその時ちょっともうダンクもういいかなと思って狙ってなかったんですよね。で、後から徐々に、やっぱり欲しかったなと思ってて、1月7日かなにですね、他のナイキさん以外でいろんなところで販売するということで、今回僕は ZOZO タウンでゲットしました。9時ちょっと過ぎぐらいにね、アップされたんですけど、他のカラーですね、黒白のものとか、UNC って言われてるんですけど、多分あれは UCLA カラーですね。はい。爽やかなカラーリングのものであるとか、あとダンクのハイカットもね、2種類かな、販売されてたと思うんですが、僕はネバダ、オンリーちょっとしか狙ってなかったんでね、その他のものもなんかカートに入れれるような感じだったんですが、今回は一足のみこちらを購入しました。僕のね、大好きなカレッジカラーでございます。もうダンクの話はね、もう僕たちのこのチャンネルでもう散々お話ししてるんで、そっち漁ってみてもらう方が詳しくわかるかなと思うんで、ぜひよかったらそちらの方もご覧ください。このカラーリングなんですが、直近で言えばいつなんだろう、2015か16年にね、クイックストライクでハイカットがね、復刻されたと思います。はい。で、今回はローカットということなんですが、2019年かなにオフホワイトでね、もう一本シューレースがバーっとついたような形で、発売されたのがね、このカラーリングを使ってね、発売されたんですけど、それ以来っていうような感じになりますかね。はい。ローカットです。ちょっと珍しい。本当言うとね、ハイカットが欲しかったなっていうところなんですけど、今ローカットもね、すごい人気なんでね。と言っても結構ローカットの方が服には合わせやすかったりはするんで、はい。ローカットでも全然、僕は最高ですね。このカラーリング。今回ざっくりなんでね、早速ディティールの方を見ていきましょう。じゃあまずアウトソールですね。アウトソール、通常のいつも通りのダンクのアウトソールパターンとなってます。小石、砂利、詰まりやすめアウトソールですね。はい。で、ミッドソールがパキッとした白ですね。ホワイトとなっております。で、アッパー天然レザーとなっておりまして、オーバーレイに関してはね、バーシティレッド、赤が使われております。で、グレーの部分、こちらがですね、ミディアムグレーというカラーリングとなっております。まずですね、トーボックスですね。いつも通りこんな感じでベンチレーションが開いております。で、クォーターのあたりもグレーで、スッシュ赤ですね。で、さっきも言った通り、オーバーレイがレッドとなっております。ヒール周りがね、またこれもいい感じですね。刺繍でナイキと入ってます。グレーですね。はい。やや光沢があるような刺繍となってます。で、続いてシュータンなんですが、シュータンはね、パキッとしたコットンナイロンって言ったらいいのかなグレーに、またこれもシュータンのタグですね。グレーにナイキさんの文字が赤で入ってます。で、オリジナル、85年のオリジナルローカットも作られてたんですけど、日本にはもうほとんど数は入ってきてなかったんで、ローカットのちょっとオリジナルモデルの詳細っていうのが分かりづらいんですが、僕が気になるところ、オリジナルとちょっと違うかなっていうところで言えば、いろいろ多々あるんですが、一番はこのね、終端のこのパイピングが赤に今回はなってるんですが、オリジナルはね、
もうそのままグレーだったと思うんでね、この辺がちょっと違うところかなと思います。このパイピングの赤もね、結構いい感じなんじゃないかなと思います。で、シューレースなんですが、シューレース結構今回変わってて、なんていうのかな、ややラメが入ったようなね、シューレースになってるんですよね。ちょっとこのタイプのシューレース初めて見た。あるのかな、ナイキさんで。ちょっと僕の記憶にはないんですけど、このタイプの変わった感じのシューレースですね。はい。これはこれで僕的にはいいんじゃないかなと思いますが、今回替え紐とかはね、何もついてないんですよ。で、本来は僕この感じだとネバダはグレーに変えたいなと思ってるんで、ちょっとグレーのね、平紐見つけてどっかで買わなきゃなとは思っております。グレーに変えた方が僕は好みかなと思います。で、続いてですね、履き口周りですね。履き口周りはですね、通常のメッシュのタイプとなっておりまして、続いてインソールですね。インソールはですね、グレーにナイキさんの数種であるとかが、オレンジでプリントされております。で、今回何個か気になった点があるんですけど、まず一つ目というか、ナイキさんのダンクね、ここ最近、いわゆるナイキクオリティと言われて、質があんまり良くないと言われてたんですが、なんだろうな、今回僕の買ったダンクが当たりだったのかな。結構クオリティいい感じです。糊のはみ出しとかも全くないですし、あともう一個が皮がすごいパリッとしてるんですよね。シワが全然ない感じです。同じく去年買ったダンクローのチャンプカラーズですね。あれ比較にはならないと思うんですよ。結構ガシガシ履いてるんで。あれと比べてみた感じね、結構シワがあれは、最初から結構ついてるレザーだったんですけど、これはね、割とパキッとしたようなレザーですね。かなり質感はいい感じなんじゃないかなと思います。これはでもどうだろうな。好き嫌い分かれるかなと思うんですが、もう履いていくとね、シワがこう、自分の馴染んだようなシワになってね、エイジングされて結構いい感じになるんじゃないかなと思います。じゃあ早速軽く履いてみましょう。というわけで履いてみました。いいな。やっぱりでも、シューレースはグレーの方がいいかなと思います。個人的にダンクはね、バッシュというよりスケシュのイメージで、なんかそんな感じなんですが、同じくスケーターといえば軍パンかなっていう、ダンクといえば僕の中では結構軍パンかなっていうような感じなんですが、はい。ご存知の方も多いとは思うんですが、昔ね、スケーターは米軍の払い下げ品の軍パンをね、よく履いてたということで、そんなイメージですね。ただカーキとこの赤とグレーのね、感じがすっごいいい感じかなと思います。サイズ感なんですが、今回僕はいつも通りローカットということなんで、マイサイの 25.5 を選んでおります。いつも通りっていう感じですね。何と比較したら分かりやすいかなっていうところなんですけど、僕ジョーダン1のローカットって一足も持ってないし履いたことなかったんですけど、この間ねちょっと試着するタイミングがあったんで試着させていただいたんですが、ダンクと比べてジョーダン1のローカットの方がやや細いかなという印象を受けました。なんでジョーダン1のローカット履いてらっしゃる方であれば、そのままのサイズか、もしくはダンクなんでね、ハーフサイズダウンしてもいいのかなとも思ったりするんですが、難しいところかなと思います。フォース1とかと幅感覚は同じぐらいかなと思います。ナイキさんの中でもダンクって幅広の感じなんですが、結構この甲の部分ですね、甲が割と低めなんで、そこが気になる方はちょっと気をつけられた方がいいかなとダンクは毎度ながら思っております。いや、ローカットいいっすね。本当はね、ハイカットで軍パンでこう合わせたかった感じなんですが、ローもね、全然いい感じですね。このカラーリングいいな。ちょっと今履くと、なんだろうな、やっちゃってんな感があるんで、僕の場合はちょっと寝かしてからみんなが興味がなくなった頃に履きたいかなというような一足となっております。いや、でもめちゃくちゃいい。このカラーリング、結構奇抜でなんですが、どうだろうな、合わせやすいかなと思います。本当にカーキの軍パンとよく合ってるような印象です。と
というわけで今回はダンクローレトロの通称ネバダカラーでございました。いや、やっぱりダンクいいっすね。やっぱ僕は大好きですね。このちょっとレトロな感じとアナログな感じね、すごいいい感じかなと思います。ダンクのどこが好きって言われたら、やっぱり僕は履き心地と、このソールの形状なんですよね。ここにちょっとスリットが入った感じがちょっとレトロフューチャーな雰囲気がしてね、すごい好きなんですけど、履き心地、好き嫌い分かれる硬いっていう方もいらっしゃるんですけど、僕はこの硬さ加減がすごいいいのと、加水分解全然しないっていうところですね。厳密に言えば、ラバーがどんどん硬化していくんですけど、エアが入ったものと違って長年履けちゃうんでね、そこが僕はダンクが大好きな点でございます。ただ、とは言いつつダンクもちょっと買うのやめなきゃなと思ってるんですが、ただ、どうだろうな。やっぱり2019年ぐらいからかな、ダンクがずっとブームなんでね、今年も熱いカラーリング出るんじゃないかなと思うんですが、その時は狙っていきたいなと思います。はい、以上今回のレビューでございました。また次回ですね、ちょっと僕先輩からお借りした珍しいスニーカーがあるんで、それのちょっとレビューをさせていただこうかなと思います。次回もスニーカーレビューとなっております。それではまた次回の動画でお会いしましょう。See you next time. Bye bye.